1953年、大阪の千日前にある大阪劇場で100万ドルショーに出演した後のこと、鶴田さんは共演者たちと夕食をとっていた時、突然4人組に襲われた。ウイスキー瓶やレンガで殴りつけられ、鶴田さんは頭と手に11針も縫う大怪我を負った。実はこの事件の背景には1950年秋に起きた出来事がある。芸能プロモーターで山口組三代目組長の田岡氏が鶴田さんのマネージャーに美空ひばりとのジョイント公演をオファーした。しかし日程の都合で断られ、田岡氏は山口組を軽く見るなと警告した。その後鶴田さんは田岡氏と面会し、その際の鶴田さんの筋の通った態度が田岡氏に気に入られた。結果鶴田さんは田岡氏の庇護のもと芸能活動を悠々と続けることができるようになった。